虹という曲を聴いてください。泣いていいんだよ、そんな一言に僕は救われたんだよ。本当にありがとう。情けないけれど、だらしないけれど、君を思うことだけで明日が輝く。ありのままの二人でいいよ。日だまり見つけて遊ぼうよ。ベランダで水をやる君の足元に小さな虹ね。一生そばにいるから、一生そばにいて、一生離れないように、一生懸命にきつく結んだ目がほどけないように、固くつないだ手を離さないから。ママの優しさとパパの泣き虫はまるで僕らのようでさ、未来が愛おしい。大きな夢じゃなくていいよ、自分らしくいれたらいいよ。一人ぼっち迷った時はあの頃を思い出して、ああ寂しい夜を半分僕に預けてほしい。嬉しい日々は十分に笑い合っていたい。どんな言葉でも足りないような、君のぬくもりに触れたせいかな。私のこと、こんな僕のこと、いつも大事に笑うから泣けてくるんだよ。何にもなかった空にポツンと輝いていた。ありがとうに変わる言葉ずっと探していた。ありがとうございます。まあ、先日ですね、まあ、うちの姪がですね、結婚してですね、嫁いでいたんですけども、ね、
これを歌ってほしいということですね、あのうちの姉からですねあのちょっとサプライズでということでですね、あの急遽覚えたんですけどね、まあ、最近の曲でね覚えたのはこれが最初、もう本当に久しぶりですけどね、はい、これクロストークをちょっとできてないんかな、まあまあいいでしょう、またシェアしておこうか、まあ今日はですね、1月17日じゃないですか、で、まあ、阪神淡路大震災の、ね、毎年、まあ、テレビでも多分やってるとは思うんですけど、ちょっとテレビないとこにいますんでね、うん、なんかね、あのその日のことはですね、リアルに今でも覚えてますね、うん、もう本当にね、だからこうね、本当に神戸ね、あれからね、復興向けてですね、いろいろありましたけど、本当は当時はあの時ぐらいですからね、PHS とか携帯とかを持ち出したのも、持とうかなと思い始めたのもそうですね、はい、そんな感じで、今日はそういう日でした、まあ、特にあのレパートリーはないんですけども、せっかくなんでなんか流れ的にいいですかね、もう一曲ね、あのまあ、静かに歌あの曲をちょっと、ね、チョイスしますね、うん、まあアトリエにねこう遊びに来たような感じの気分で、ね、お付き合いいただければ幸いです。じゃ あそういうね、やっぱりこう家族とか、ね、大事な人とかそういう方のね、まあ、この年になったら特に思うんですけども、やっぱり、生きてるって大事やなと思いますね、うん、そういうことを感じながらですね、まあ、今日は、まあ、傍らにねそう思って過ごしてましたけど、まあ、ほとんど、制作を、ね、レーザー制作をしてですね、動画を撮っていろいろもうわちゃわちゃしてましたけどねじゃあ命の歌ね、もり、本
ささやかすぎる日々の中にかけがえない喜びがある。いつかは誰でもこの星にさよならをする時が来るけれど、命は継がれてゆく。そのすべてにありがとう、この命にありがとありがとうございます。ね、まあね、こう日曜日はね、のんびり、ね、過ごされている方も多いと思いますし、ね、またあまあね、明日から月曜日ということですね、パワーアップでね、参りましょう。それではまたお会いしましょう。ボビーでした。じゃあね、バー。